さあ、それでは続いてのチームご紹介しましょう。百鬼桜の皆さん、お願いします。私たち百鬼桜はお祭り騒ぎが大好きなファミリーとその古き良き友達の輪で構成されています。真夏の浄化に満開の笑顔を咲かせます。ご声援よろしくお願いします。会場の皆さん、こんにちは。今年初参加となります百鬼桜と申します。よろしくお願いいたします。見ての通り少ない、人数ではありますが精一杯、やらせていただきますので、最後までお付き合いください。それでは踊り子構え。ありがとうございました。